あのこの柵を置いたところね、むちゃくちゃうまいラーメン屋で、はい、ですからその話もう少しね、我慢ってものを覚えなさいよ。しょうがなくないですか、そういう風に教育されたんだから。うわ、すぐ人のせいです。会社でも若い人寄ってこないでしょ。いや、それは絶対寄ってこない。寄ってくるわけないもん。なんで君にそんなこと言われなきゃいけないの。あー、怒った、うっさん怒った。いいおじさんたち、よく聞け。おじさんたちはね、ちゃんと考えた方がいいよ。今令和だからね、時代は。そうそう、どうせ会社でも若い子たちに偉そうにしてんでしょ。そんな会社の若い子に代わって代弁します。あんたたちは古い。だろ、そうやって意識したんだから。ああ、そうだ。それにね、君たちのその言葉遣い、親の顔見てみたい。はい、親の顔。いや、そういうことじゃなくて。じゃあどういうことですか。親のこと言われるのが一番ムカつくんですけど。そういうつもりでもなくて。じゃあどういうつもりなんですか。自分の言葉には責任持ってください。まあ、あーもうマジこのおじさんたち、あったおかだわ。あったおか。時代が変われば人も変わるの。わかる？いつまでも昔にすがらない。かっこ悪いでしょ、そんなの。今は今でいいじゃん。考え方変わったっていいじゃん。なんか久々に叱られたな。実は私たちサイドビジネスとして叱り屋なんてものをやっておりまして。ご用命ございましたらいつでも駆けつけますんで。叱り屋。こちら QR コードとなります。今後ともごひいきに。よーし、飲むぞー。ところであたおかって何。